じゃあこんにちは。はい、さあいよいよ長きにわたってお送りしてきた、はい、今年の開幕オーダー大予想オーラスです。ああ、はい、振り返り、今年ひょっとしたら、はい、この2チームで日本シリーズを争うかもわからない。この2チームが残りました。残った。来ましたね。不思議ですね。ああ、セリーグは今日はヤクルト、パリーグはソフトバンク、この2チームなんですよ。ああ、不思議ですね。本当にそうなったらこの動画不思議ですね。ちょっと待てよ、先日が阪神、はい、DeNA、中日、広島、巨人で、これなんか下から数えてて順位みたいな感じだよな。いや、そうなことにもならなくもないですけれどもね。ああ、そうですね。やばいね。いやそうですよね。すごいですよね。はい、りましたけれども、はい、ヤクルト、もうヤクルトはね、うん、変えようがないのよ、なかなか。まあでしょうね。もう本当に充実期というかさ、はい、なんかこう黄金期を迎えているという、はい、だから変える必要がないという、そうだ、一番塩見だよね、センターで、はい、なんかちょ終わっちゃいそうですね。そうそう、はい、で2番が、うん、まあ青木、ね、を入れてもいいんだけど、はい、まあ山崎という、山崎幸太郎選手、はい、で青木はなんか困った時にね使ってあげたいし、うん、まあ本当チームが劣勢に立ってる時に、うん、まあ代打とかスタメンでもいいし、はい、何でも使えると思うんだよ、うん、まあそれだけの経験値も高いしね。でも育てながら行かなきゃいけない、はい、ある程度、まあ山崎幸太郎でいいのかなって思う、ね、そうですね、2番もね、はい、で3番セカンド山田、もうこの不動ですね、うん、で4番、はい、ファーストオスナ、嘘だよ、みたいな、もうバカじゃないのかとか、まあなんかね、もう一瞬止まった人がいるよ、2枚たくさんいますけどね。あ、でもそのままチャンネルはそのままそう そう、古いチャンネルはそのままそのなんか昭和の決めゼリフですよね。まあ昭和の人間だからね。そうですね、まあ、4番は4番サード村上、もうそうですね、はい、で5番ファーストオースナ、はい、もうそうですよ、6番キャッチャー中村、うん、もうそうですよ、はい、7番ライトサンタナ、あ、そうですね、はい、で8番ショート長岡、もう鉄板です。いや、もうこれしかないもんね。あの予想しようがないんですよね。他のメンバー入れてもいいんだよ別に。もし入れるとしたら、だから2番のところに青木が入ったりとかしてもいいよねっていうような、はい、そのぐらいですよね。まあまあそうだね、はい、だからまあライトに丸山入れてもいいよねっていう、うんうん、はい、選手はそこそこいるんだけども、うん、やっぱこのレギュラーがやっぱ強烈すぎるからさ、はい、だからまあ変える必要はないなっていうような、まあ、そんな感じがするよね。いや、だこれが変わってくるとしたら、例えばキャンプ中に何か故障があって出遅れるとか、それ以外ないですもんね。もう竹岡を使いたくてしょうがなくなるとかさもうこれはもう我慢できないみたいな使わなきゃしょうがないみたいな。で、まあ、ショート長岡選手のところに竹岡選手とか、いや、わかんないよ、セカンド、いや、もうオスナを外して山田をファーストにしてもうそのぐらいの何かがとか、うん、何かが起きないとね、と限りはこうですよね。いや、まあいいメンバーだよね、でもね、うん、いや、不動ですよ、ここ数年こうなっていきそうですもんね。で、先発です、開幕、はい、小川投手ですね。まあ、やっぱり一番こう安定してるよね、はい、で精神的にやっぱこう落ち着いてるというか、うん、なんかこう動揺しない、ぶれないというか、うん、だから、まあ、任してたらやっぱなんとかしてくれるよ、うん、この男は、はい、だから小川でいいのかなって思うよね。そうですよね、まあ、経過から明けて奥川投手も戻ってきますし、うん、あと左の高橋奎二投手もいますけれども、ここはやっぱり小川投手の方が丁寧だもんな、うん、そうですね、ピッチングがね、はい、うん、ヤクルトこれで終わっちゃいますね。なんかあるかいや、やっぱザ安定だもん。そうですよね、うん、まあ、ただ開幕で抑える、セーブがつく時点でもうマクガフはいないっていうことぐらいしか、そうですね、そこぐらいしかないですよね、誰が出てくるのかっていう。まあ清水でもいいし、うん、まあ木澤でもね、はい、あの履行してるけども、はい、まあそこら辺はどうな、まだどうなのかなって思うけどもね。あと、まあ新しい投手どうするのか、うん、でも新しい投手が出てくるだろうし、はい、まあ、あの昨年山下っていうのがね終盤出てきて、ああ、これはなかなかゲームを作るし勝てるピッチャーになるんじゃないかなっていうのも感じさせてくれたしね、はい、だから、まあ、楽しみは尽きないよね、ヤクルトは。そうですね、うん、ヤクルトだけが本当12球団の中で一番早かったですね。いや、やっぱり強いんだよ、それだけレギュラーがしっかりしてるということ、やっ
ぱそうなんですね。逆に次ソフトバンクやるけども、はい、ソフトバンクはもうやったら頭がハゲるハゲてるか、なんか失礼だな。ハゲてはないです、ハゲてはない。いやそういうこと言うな、力説すんな。コメント欄でいやハゲてるって絶対書くやつがいるから。ハゲてる方ですっていう方に言っとけばいいですかね。ハゲてる方どういうことだよハゲてはない、ハゲてる方ですっていうふうに言えばそんなに傷つかない。産毛が本毛がまあね、そのソフトバンク難しいわ。これ難しかった。まず理由っていうのは、要因はやっぱコンちゃんが入ったっていうこと、うん、だからコンちゃんはやっぱりレギュラーで使うということだよね。まあそうですよね。でそうなってくると一人浮いてくる、はい、でメンバーがかっちり揃うとさ、ソフトバンク怪我人が出てくれると、うん、出てくれるとって普通な言い方だけどさ、まあけどはい、当てはめていけるんだよ、はい。でもみんなが出揃っちゃうとさ、うん、え俺が出れないのみたいなことが多くなるんだよ。そうですよね。だからこれは例えば相手のピッチャーの相性だとか、うん、右左だとか、うん、そういうことでやっぱこう変えていってチャンスを与えていくしかないのかなという。あだから逆に言うとずっと固定はしないってことですか。できないような気がする。だから一応こうオーダーは出したけど、はいはい、もう先に言っとくけど、うん、牧原と栗原が入ってないんだよ、はい。まあ、栗原は、まあ、怪我の状態がまだ分かんないから、はい、まあ、入れてないんだけど、ただ、うん、牧原あぶれちゃうんですか。まあぶれるっていうか、いやこれとこれ変えてもいいよって、でも守備の面から考えるとみたいな。なるほど。負けは入れる。いやいや難しいんだよ、まあ、とりあえず言ってみるよ。1番ライトシュート、はい、あーそうです、ね、これやっぱ足使いたいよね、はい、使いたい。やっぱ特別な足があるからさ、だから使いたいなって、うん、で若手も育てなきゃいけない、はい、2番サード野村、あ、はい、野村選手勇、はい、まあ、ここに牧原を使ってもいいよね。うん、もしあれだったら。たださ、将来的にそのパンチ力とか、はい、いやコンちゃんが入ったことになったら左ばっかりになるんだよ。あ、そうか、うん、だからやっぱり右も入れときたいというね、はい、まあ、そういうこともあるし、野村のあのパンチ力、うん、あれは魅力なんだよね、で足の速さ、うん、周東と野村が組んだらいや嫌だろうなと思うんだよ。そうですね、それだけですぐ点数が入ってしまうというか。そうだね、はい、いや牧原なんか、うん、昨年日本シリーズでも活躍したし、最後の牧原と柳田で支えてたじゃないかって言われればさ、うん、はい、やっぱ2番牧原だ。だそこは、うん、そうですね、うん、だから難しいんだよ。確かに。で3番レフト、うん、コンちゃん、もう確実ですもんね。コンちゃんね、あの金額で取ってるわけですからやっぱり使えますよ。金にしぶとい、いやいや金ってみー全部そうですよね。そうだよやっぱり羨ましいよな、いいなってなここはもう不動でしょうね。で、まあ、レフトね、はい、4番、はい、センター柳田、そうなってくるとね、3番じゃないですね、まあ、シュートセンターでもいいんだけどさ、はい、まあまあこういう風に、まあ、ポジションちょっと分かんないから、うん、まあ、柳田がより慣れてるセンターの方がいいのかなっていうふうに思うし ね、うん、ね、はいはい、5番、はい、DH、はい、アストゥディオス、 No、 違う、アストゥディオ、アストゥディオ、そうです、アストゥディオです。この選手はね、はい、やっぱ使ってみたいよ。いやソフトバンクいい外国人取りましたよね。だから、まあ、DH しかできないのかもわからないけども、そちょっと、まあ、動作が俊敏というよりかは、まあね、ということですもんね、うん、ただやっぱバッティングはやっぱこれ見てみたいし使ってみたいよね、うん、柔軟性があるもんね、言ってましたもんね、うん、豊さん、そうそう、ということは DH でここでアストゥディオ選手、うん、5番でね、はい、で6番、はい、ショート、うん、今宮、6番今宮選手、これあの2番に置いてもいいんだけど、うん、上位をね、でも今宮は勝負強いからね、うん、でもうベテランの域に入ってきてるというか、はい、やっぱり野球をよく知ってるし、しぶといし勝負強いしっていうようなところからすると、自分が出てかき回すというよりも足の状態もあるし、はい、返すというね、うん、まあ、ポジションに置いときたいよね。6番にじゃあ置いときたい、はい、今宮選手で7番、はい、ファースト中村、あ、中村晃選手、うん、はい、だから中村が悪かったら牧原でもいいし、あ、そうなってくるんですね、うん、
中村選手昨シーズンあまり良くなかったな、だからまあ7番なんだけど、いやまあ彼の守備力、ファーストとしてのね、まあ、これも捨てがたいんだよね、だからなかなかこうハンドリングだとかああいうことができる選手っていうのは結構貴重だからね、だからまあ中村をまあ使うというね、7番で、で8番、三森、そうですね、三森選手西武戦だったかな、2投3といきなりパパーンとして点を取ったっていう試合があったんだけど、まあ、上位でもいいんだけどな、そうですね、勢いのある選手ですもんね、走ってよし打ってよしで、難しいのはやっぱソフトバンクいるな選手いますよああこれ優勝するな、うん、まあ昨シーズンも大本命だったね、まあ、最後はなってました、ね、俺はしなかったけどね、はい、西武だったけどあそうでしたね、でもまあ千賀が抜けてるしな、まあピッチャーとしてはそうですね、9番はいキャッチャーです、ちょっと変えるか、あなぜ変える、なぜ変えたかの理由もちょっと聞きましょう、9番キャッチャー峰井、甲斐選手じゃ、あー、甲斐選手じゃない、ない、これは言っとくけど、開幕投手によって変わるわ、そうですよね、で、峰井を取った理由っていうのも、やっぱこう、2つあって、この選手をうまくリードしてほしいということと、やっぱりこう、しっかり2番手として準備をしててほしいっていうこと、でもなんで開幕でスタートするかというと、開幕投手が東山。千賀が抜けてね、これが千賀だったら甲斐だよ、でも東山だったら峰井、このあたりってやっぱ甲斐選手ってソフトバンクの生え抜きじゃないですか、ずっと守ってきた、そこを開幕を峰井選手っていうのはどういう、いやそれは危機感を与えるという甲斐に、いや打てるキャッチャーがいたら、ね、ちゃんとしたキャッチングリードをしてくれるキャッチャーがいたら、お前ここで代打出すよって本当はって、言ったところをこう我慢してきてるんだよソフトバンクは、だからやっぱ甲斐っていうのを能力を考えた時にキャッチャーとして外しにくいと、でチャンスの時にこれまあ本当に絶不調で打てないけど代打出せないとか、そういう危機感を与えるために東山の時に、まあ、峰はもう昔からもう子供の頃から知ってるみたいな言えば、バッテリーでしょ、そうですね、沖縄でもそうですし、そうそうそう、アジア大でもそうですもんね、あだから峰をかぶらして、ね、いやいやお前アンカントするなよかいって、ね、打たなかったら峰が待ってるからって、いうような危機感をもう開幕の時から与えるという、そういう刺激治療だな、そうです、いやソフトバンクのこの開幕予想ちょっとピリッとしてますね、やっぱり、いやーこれは難しいわ、牧原が入れないっていうのは、俺は何をやってたんだろうっていう、いやそうなっちゃいますもんね、ゲブが出たヒトさん言わなくていいですよ やり過ごしていいとか、あそうで聞こえてるかなと思って、何の音ってそうですね、今のマイクオナラとゲップとどっちがいい、でも外国人は、ゲップはダメなんだ、オナラの方がいいって、はい、でも日本人は、ヘの方が嫌でしょ、いや、まあまあどっちもいいか、まあ、どっちもどっちですけどもね、なんで牧原選手、そうですよね、いやだから、だから栗原選手もその怪我、怪我の状態が良ければ、まあ、どっかのポジションなのか、それとも足の状態を考えて DH とかね、だけど見たい外国人が入ってきてるし、アスティディオ選手ですよね、いやだから難しいんだよ、このところはね、ソフトバンクそうですね、難しいですね、だからまあ正月の時点だからまだで、まあ、正月そうそう負けやらなんか気分悪くしたらいかんな、いやでもそんなことないですよ、実力のある選手ですし、もちろん競争です、そこは牧原選手って犬飼ってるんだよ、知ってる、いや、ちょっと待って、いや知らなかったですけど、まあ、犬飼ってる選手多いでしょうね、きっと一匹はあんこって言うんだよ、はい、もう一匹なんて言うか知ってる、きなこ、違う、あずき、はあ、一緒ですね、あんこ好き、分かんないけど、多分そうだったと、あんこの元ってあずきですもんね、そうだよ、分かんなかった、親子じゃないと、なんでですか、可愛いんだよ、はい、どっちでもいいけどさ、ちょっと待って話が全く噛み合ってない、噛み合わないね、ちょっと待って、なんで知ってるかって言うから、あずきとあんこにした名前の由来を知ってるかって聞かれたのかと思って、あ違う親子かなとか思ったら、あ親子じゃない、可愛いって分かんない、親子かも分かんない、何犬ですか、プードルだったと思う、なんで定かではないんですか、トイプードル2匹とも多分、なんでそんな曖昧な情報を茶色の茶色の、あ、可愛いですね、トイプーね、茶色の、あそうなの、うん、え、トイプーって白もいるんでしょ、いますいます、茶色もあのいますよ、ティーカップ、多分小豆とあんこだったと思う、
なんでその不確定な情報を放り込んでくるんですか。まあちょっとね、はい、まあまあそういう、ね、土情報、そうそう、以上です。槙原の方ネタをやんわり包むそう、なんかかましようと思います、ね、はい、まあまあでも、はい、正月早々ね、はい、まあ、ちょっとこういう風なスタメンになるんじゃないかっていう予想はしたけども、はい、ね、まあ皆さんも今からキャンプが楽しみだったりね、はい、オープン戦、うん、まあ、開幕って入っていくけども、はい、まあ、その前に WBC もあるし、そうだ、なので WBC に出る選手の兼ね合いでその開幕っていうのもまたちょっとずつ変わってくる可能性も、可能性もあるよね、ありますよね、まあ、ピッチャーなんか特にね、疲労度とかもあります、ね、疲労度とかもあるしね、だからまあ楽しみだな、今年も野球がな、楽しみですよ、そうです、そ、はい、でプラスアルファまたキャンプが終盤に来た時点とか終わりの時点でもう一回、当たり前よでもさ、はい、スタメン、うん、まあ大体10人ぐらいでしょ、はい、そうですね、ピッチャー入れてね、はい、まあセ・リーグは9人だけど、はい、110人ぐらい、100、そうですね、予想してるわけじゃない、はい、この中で何人当たるかね、なのでこれ渡しとくから、そうですね、答え、まあ答えじゃないですけど振り返りで同じ組み合わせでどうなっていったかっていうのを見ていきましょうよ、高さん、そうだな、はい、この選手抜けたねとか、はい、この選手入ってきたねっていうのが分かるので、はい正直、いやいや、もう終わろうかな、もう締めに入ってたわけですねいやいや、そうだ、まあ、チャンネル登録もしてもらわなきゃ、監視さん、そうです、長くなれば長くなるほど離脱率が高くなるから、まだいてくれるときにチャンネル登録をよろしくお願いします。いいねもお願いします。